言っちゃダメ。ナナちゃんダメちゃん。これだってナナちゃんだって言ってたから。ミキだよ。ミキだけど。不安でいっぱい。このプールと思ったらうちで一番欲しいから。いくよ。こっちだ。可愛いことには変わりないの。でもこれがナナだから。ナナ選手かね。赤ケンちゃん、ナナカケンちゃん、ナナカケンちゃん、ナナカケンちゃん。これ取りするんだよ。ダイアリーがあるから先にダイアリー見よう。あ、てんちゃんだ。よし。うまっ。うまくない？すごいね。うまっ。お願い、本当にお願い。高さ？高すぎない？高さではない？お？いいの？初めて出したこのゼヒョン君。初めてこの子ゼヒョン君引いた。ウルピあげ。
してたけど、ユニバーサルで購入した2つがダブってましたね。まあでも可愛いからよしとしましょう。ありがとうございます。これなんかちょっと見えづらいかも。びっくりした。どういうこと？最近赤いかと大好きだぜ。チェゴ。めっちゃ可愛い。男前。可愛い。白髪のスパイダー。あ、可愛い。いや、可愛い。なんか変なところについてるのでしょう。お、長っ。可愛い。可愛いことなかったっけ？